Hello everyone, this is Hayama の簡単カタカナ英会話。This time I'd like to show you about a working motorcycle in Indonesia. その前にちょっとびっくりしたお話があります。以前このチャンネルで皆さんにお見せした空飛ぶバイク、その会社である ALI テクノロジーが破綻しました、すごく注目されていたんですけれども、その原因とかどうしてそうなったかの経緯をお知らせする YouTube の動画も上がっています。で、結局トータルして1台しか出荷してなかったっていうのも分かったんですけど、当初は200台出荷しますなんて言ってたんですけどね。これはちょっと残念なお知らせですね。1台だけなんか千葉のディズニーランドの方の方がお買いになったそうです。今回はインドネシアの働くバイクをご紹介したいと思います。働くバイクというよりはインドネシアでこういうふうな過酷な状況でもそこで働いていらっしゃる方と それに伴って、一緒に働くバイクという、とても頼もしい。で、本当に AI とかって騒がれてる割にはやはり地道に働いてらっしゃる方、肉体労働をして、そして私たちのため、みんなのために大切な原料となるパーム油っていうんですけど、このパーム油も私知らなかったんですね。へえ、こんな実がなってこの実からパーム油ができるんだなんてびっくりしました。パーム油というのは世界で一番多く使われている植物油だそうです。私たちがスーパーに行くと商品がいっぱいありますが、その約半分に含まれていると言われているそうです。パンとかポテトチップスとか加工食品に多く含まれていて、食品の他にも食器、洗濯、掃除用の洗剤やシャンプーにも使われ、また石鹸は主成分としてパーム油が使われているそうです。ちょっと聞くとびっくりですね。その他にもインスタントラーメンや冷凍食品の揚げ油、焼き菓子とかマーガリン、ポテトチップスやチョコレートといったお菓子にも使われているそうなんですけど、飽和脂肪酸といってあんまり良くないと言われている、脂肪をこう作る油とも言われているので、でもとても用途が多くて、またいろんなものに使えるという利点があるそうです。これらの生産の 90% を担うのが東南アジアのインドネシア、マレーシア。インドネシアはもう 55%、 マレーシア 32%、 あとタイが 3% ということなんですね。この中でもヤマハのバイクが使われているそうです。どれがヤマハのバイクなのか当ててみてください。で、今回はパーム油、あと木材ですね。木材を運ぶにもこのバイクがすごく使われています。で、大きな木材を、森から運び出すのに多くの作業員の方が関わっていて、これじゃあこの木材が高いわけだなと思ってしまいました。それほど過酷で、それほど大変な仕事をしてるんだな、こういうふうに、バイクを使ってる国もあるというのをご紹介したいと思います。それでは Please watch and enjoy。
大きな木材を運ぶのを見てこちらも力が入って疲れましたね。最後にちょっと力の抜ける動画をご覧ください。インドネシアは多くの部族で成り立っています。多様性のある国ですね。その中の一つの部族が作った木製の下ることしかできない、これは自転車かなと思われるものをアップします。それではどうぞ。 Please watch。 いかがだったでしょうか。今回はインドネシアをピックアップしました。やはり肉体労働は大変だなというのは伝わってきますよね。それではまた。 I see you later. Bye.